くしゃみの速さは新幹線並み、時速160キロ。しかも1回でウイルスは約2から3メートルも飛びます。大きな飛沫はすぐ落ちますが、小さな飛沫は空気中に数分間漂い、周囲に広がります。くしゃみは手で抑えるはもう古い方法。正しい方法は、生地の内側で口と鼻を覆う咳エチケット。衣服がしぶきを吸収し、手指の汚染を防ぎます。外出先ではマスク着用。くしゃみ後は手洗いや消毒も忘れずに。自分も周りも守るくしゃみマナーを今日から実践しましょう。